袋忘れといた。で、こうやね。こうね。よいしょ。ね。こうね。これですね。これがもうね。こんな感じの焚き火台です。ダイソーでね売ってる五徳を、計8本使ってやってます。前傾はこんな感じ。この端で今が引いていいとこだぞ。いいねなんか。今日ね、箸もらいましたよ。箸もらいましたね。これで食べますか、今日は。ね。お湯もちょっとだいぶ沸いてきたね。もうね、なんていうのかな。めんどくさいんやけど、なんか絶対忘れてくるんですよね。そうだった。そうやな。よいしょ。どう？もうちょっと？いいね。いいね。
じゃあ次コーヒーの沸かしとくか。でスプーンとフォーク持ってきたんやけど、セブンイレブンで箸もらったんで、箸で食いますよ。じゃあ食べれるかな。じゃーん。いやうまそう。ちょうまそう。ちょっと早かった。あ、でもちょうどいい。ほんま5分ぐらいやった方が麺がちょっと柔らかくなってうまいんですかね。いただきます。うまっ。これはいいよ、燃やしてもな。モーニングブレだな。うまくんちゃう。そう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 。めっちゃ熱い。全然熱いんちゃう。このモーニングブレンド結構美味しいんやな。何種類かやっぱり豆は持っといた方がいいね。コーヒー好きは。うまっ。薄いのだいぶ。切れたね。これうまいわ。
タスミがね全部灰になったら、始末して帰ろうと思います。